とうございました。それではプログラムを続けさせていただきます。2番、ディンドンクリスマスの魔法、タンポポ組の遊戯です。ドラえもんとドラミちゃんになりきって元気いっぱいに踊ります。踊ってくれるお友達は高藤相馬くん、小林いきくん、加藤陽大くん、三水ジェイくん、浅野大河くん、加藤ゆあちゃん、川端ゆなちゃん、大島れなちゃん、以上の皆さんです。どうぞご覧ください。とても可愛らしいドラえもんとドラミちゃんでした。リズムに合わせて上手に鈴を鳴らすことができましたね。